俳句を楽しもう。俳句は、五・七、五の十七音で作られた短い詩です。普通は、季語という季節を表す言葉が入っています。俳句の 十七音の中には、自然の様子や、そこから感じられることが表されています。山地来て、何やら床し、すみれ草、松尾、芭蕉、山道を歩いてきたら、 ふと見つけた道端のすみれ草になんとなく心が惹かれるよ。山地来て何やらゆかしすみれ草。静かさや岩に染み入る蝉の声。松尾芭蕉。ばしょう なんて静かなんだろうその中でセミの声だけがまるで岩の中に染みていくように聞こえている静かさや岩に染みいるセミの声春の海ひねもすのたり のたりかな魚んあた暖かな春の日の海は一日中のたりのたりとうねっているよ春の海ひねもすのたりのたりかな菜の花や 月は東に、日は西に。よさ、ぶそん。見渡す限りの菜の花畑。月は東の空から昇り始め、太陽は西に沈んでいく。菜の花や、月は東に、 日は西に雪解けて村いっぱいの子供かな小林一茶雪が解けて子供たちが一斉に外に出てきて村中にあふれかえっているよ雪解けて村いっぱいの の子供かな。夏山や一足ずつに海見ゆる小林一茶山を登り頂上が近づいてきた一歩進むごとに明るい夏の海が見えてくる夏山や 一足ずつに、海見ゆる。詩や歌の音の数。昔から日本の詩や歌には、五音と七音を組み合わせて、調子を整えているものがたくさんあります。 皆さんの知っている歌にも五音と七音の組み合わせのものがあります。次の歌詞を声に出して読んで調子を確かめてみましょう。海は広いな、大きいな、 月が昇るし、日が沈む。海、作詞、林流派の一部。頭を雲の上に出し、四方の山を見下ろして、富士山、 作詞、いわやさざなみの一部。皆さんの周りには、ご音と七音を組み合わせた、どんな詩や歌がありますか探してみましょう。